さんこんにちは、みーです。この度リリーフライズアップコラボプロジェクトに応援アンバサダーとして参加することになりました。イエーイ。私と同年代の方々が2ヶ月間リリーフアクティブ吸水ショーツを履きながらライズアップのプログラムに挑戦するということで、私全力で応援したいと思います。輝く女性をプロデュースするっていうのはもう本当に素敵なコンセプトだなっていうふうに思いました。私自身もいくつになってもいつでも、あ、これやりたいと思ったものは何でも挑戦できるっていう生き方がしたいなと、そんなアクティブでいたいなというふうに思いますので、今回参加する方たちがどんなふうに変化するのかとっても楽しみです。そうですね、やっぱり健康でいないとやりたいこともできないので、それには私は体幹が大事だなというふうに思ってるんですね。40代後半になってからピンクレディのコンサートツアーをすることになって、100箇所200本っていうコンサートツアーだったんで、これはこの体力のままじゃ無理だと思って、そこからですね、ちょっと体作んなきゃなって。コンサートツアーをすると確実に筋肉もつきますね。ピンクレディダンスに必要な筋肉ですけれど面白いなと思ったのは、後ろ向きになった写真、2人並んで写ってる写真があったんですね。で、背中が出てる写真で、2人ともこう同じところがボコボコボコって筋肉がムキッとしてるんですよ。あ、同じ筋肉がついてるんだと思って、はい、履くスタイルの吸水ショーツということで、激しい運動をしてもこうショーツ型だからずれたりよれたりしないっていうのが一番の魅力だと思います。50代以上の3人に1人が尿漏れで悩んでいるというふうに聞きますから、もう履くことでストレスを感じずに思いっきり動けるっていうのは、もう同世代の女性にとってはかなり心強いんじゃないでしょうかね。尿漏れって運動するときにすごいストレスだと思うんですよね。で、そんな時にアクティブ吸水ショーツを活用して快適にライズアップのセッションに励んでほしいなと思います。はい、目標を達成するために大変なこともあると思うんですけれども、ライズアップのトレーナーさんと、そしてご自分を信じて最後までどうか頑張ってください。応援してます。